シェイプズ2新要素紹介。こちらは切断処理機。シェイプズの切断機とは異なりコンパクトですが、切断したら半分は消滅してしまいます。もったいない。ですが心配ご無用。今まで通り両方を出力してくれる切断機もございます。さらにさらに今作では図形の半分を入れ替えるスワップ機なんて建造物も登場します。便利。これで工場建設もはかどりますね。科学の進歩ってすげー。シェイプズ2体験版は2月26日まで。